あれはまた色っぽいよね、ああいう感じの。うわちょっと顔が見えないですけど、いやいやこれは色っぽいね。あの方が宮本さんで、そうです宮本さんですね、はい、お話伺いたいんですけど、はい、こっち奥幕では大丈夫ですか宮本さん。はい、ちょっといいんじゃない、美人ですね。こちらが宮本恵美里さん24歳。今年7月にデビューアルバムを発売したソニーミュージックジャパンインターナショナル一押しの美人バイオリニスト宮本さんです。なんと今日がなんと24歳のお誕生日と。あら、え、今日がでございます。さんまさんからお祝いがありますんで。何をや、さんまさん聞いてませんか。聞いてない。さんまさん聞いてますよ。おー、来た。おー、すごい。あ、歌う。ハッピーバースデイツー。あ、これでいてハッピーバースデイツー。自分で当たり前やからさ。セイツあんまりね、弾く楽器やからね、肺活じゃないよ、ね、今日彼女からもプレゼントがあるというふうに伺っております。趣味でよくあの練習の合間とかに絵を描いているので。絵を、はい、うわっ、綺麗に描いてる。これ薄いけど、薄いんですけど。あ、メッセージもついてますよ、さんまさんへと。え、なんで書いてある、大きい読んで、怖いから。さんまさんへ。さんまさんみたいにおしゃべりが上手くなりたいですと。これで話術がついたらもう向かうとバイオリン漫談やで。芸人じゃないで。